今日もう一個やりたかったことです。まずお湯を沸かします。こんなもんでいいかな。はい、お湯が沸きましたと。最近寒くなってきて、特に夜になるとね冷えてますので、ホットウイスキー作ります。これニトリで買ってきた、お湯割り用のグラスでございます。はい、ではいただきます。そうだな。これは温まりますね。チーズなんかをねちょっとつまみにしたいと思います。ウイスキーにはチーズだよねみたいな感じでね。はい、いただきます。美味しい。今日一応締めるためにいろいろ考えたんですが、そうは言ってもまあ糖質制限している人なので、これはいいのかちょっとわかんないんですが、一応米は入っていない十穀ご飯ってやつを、買ってみました。まあ米には変わりないところがあるんですね。その玄米が第一品目に入ってるんで、だからまあどっちかっちゃ米は米なんですが、まあ白米とかうどんで締めるよりはいいのかなと。これは僕の勝手な考えなんで、合ってるかどうか全く分かりません。すいません。そんな感じなんで、とりあえず作って食べます。はい、よいしょ。できました。では、いただいてみます。いただきます。いいんじゃないですかね。美味しいです。OK です。ちょっと河原に置いてみますね。
玄米ご飯です。できてるできてる。あとサンマのかば焼き、よいしょ。いきます。ちょっと水が多かったな。味噌汁です。おいしい。はい、ごちそうさまでした。玄米ご飯もちょっと芯がありますね。でも水はちょっと多かった気がするんで、水加減減らしつつ給水と蒸らしをもう少し長くしないとダメなのかなという感じですね。玄米ご飯難しいな。はい、じゃあこれで今回の車中泊は終わりです。ありがとうございました。ではまた。